おはようございます。めぐりかみ太一です。今日はマルシェで旬の美味しいモリを見つけたので、そのモリ油だけを使ってモリオフィンゼルを作っていきたいと思います。それでは一緒に作っていきましょう。まずこのモリ油だけ、日本語名で編み笠だけですけども、掃除をしていきます。まず足の部分を切り落としていきます。よく切れる包丁で潰さないように端の部分を切り落としていきます。このフレッシュのモリ油ですけども、3月の中頃から4月5月までフレッシュが出回ります。やはり乾燥とは違ってフレッシュの美味しいモリ油の味が味わえるので、もし手に入るのであればぜひ食べてみてください。このように流水の中でよく洗います。この網の中に非常に砂が入ってますので、きれいに何回も洗ってください。1回目よく洗ったら、このように手を使ってざるに引き上げていきます。この時ですけども、ボウルの底に砂などが残っています。ですのでボウルごと網に開けるのではなく、キノコだけをすくい取って網に上げていきます。そこに細かい砂が溜まっていますので、一度このように水で洗ってからまたモリを戻して水の中できっちりと洗っていきます。今回このモリは4回洗いました。あと洗えてるかどうかの目安は、水を切った時のボウルの底に砂が残っているかどうか手で触って確認して、それを目安にしてください。今回は4回洗いました。洗い終わったらこのようにざるにあげてしばらく水気を切っておきます。その間にガルニチュールを用意していきます。それではエシャロットとニンニク、エプルシェしていきます。このように一番上の皮、1枚目の乾いている皮をきっちり取り除いて、根っこの部分はギリギリのところで切り落とします。後でしずれにしますので、その方が切りやすいです。ニンニクも同様にエプルシェして半分に切って、中の芽の部分を取り除いておきます。エプルシェし終わったエシャロットを半分に切って、このように細かく縦に切り目を入れていきます。この時よく切れる包丁を使ってください。その後横に1回もしくは2回包丁を入れて、このまま細かく包丁を動かしながらしずれしていきます。続いてニンニクも同様にしずれしていきます。このように縦に細かく包丁の切り目を入れて、先ほどと同じように細かく包丁を動かしてしずれしていきます。しずれし終わったニンニクとエシャロットはカードを使って容器に移し替えておきます。その後パセリのコンカッセをします。よく洗って水気を切ったパセリ、葉っぱだけにして、その後コンカッセにします。この時もよく切れる包丁を使わないとパセリが潰れて汁が出てしまいますので、よく切れる包丁を使ってください。続いてシブレット、朝付きのしずれをしていきます。これも同様によく切れる包丁を使って細かく前後に包丁をスライドさせながら切っていきます。これもカードを使って別の容器に移し替えておきます。それではモリの方、火を入れていきます。温めたフライパンにバターとオリーブオイルを入れて、バターが溶けてムース状になってきたら、先ほど水気を切っておいたモリを入れてソテーしていきます。モリ油だけを入れた後はあまりすぐに動かさずにこのまま火を入れていきます。最初から塩をして動かしすぎてしまうと汁が出てきてしまいます。ある程度火が入ってきたら、ここで塩をしてよく炒めていきます。モリ油自身だいぶ炒まってきました。ここでフライパンの真ん中にスペースを作って、先ほどしずれしたエシャロットとニンニクを入れて
きっちりとエシャロットとニンニクに火を入れていきます。ここで少しフレッシュのバターを足してきっちりとエシャロットニンニクに火を入れていきます。このまますぐに混ぜてしまうとエシャロットニンニクにきっちり火が入りません。ですのでこのスペースの中でバターを使ってきっちりとエシャロットニンニクに火を入れてから全体に和えていきます。この時には先ほどのモリ油から出ていた汁も乾いてちょうどいい感じに馴染んでいます。ここでフォンドボーを入れます。またフォンドボーの取り方は動画がありますので概要欄に貼っておきます。そちらを参考にしてください。最後味を見て美味しかったので仕上げていきたいと思います。ここでパセリのコンカッセ、シーブレットを入れて一緒に炒めていきます。もちろんここセルフ油などを入れても美味しいと思いますので好みに投じて試してください。最後軽く胡椒をして味を締めるためにレモン汁をかけて最後炒めて完成になります。好みで最後にここにクリームを入れてもちょっとしたクリームになって美味しいので試してみてください。それでは盛り付けていきます。熱いお皿、温めたお皿に先ほどのソテーしたモリーを乗せて完成になります。最後上からシーブレットのしずれをかけます。あとフルドセルも仕上げにかけます。最後に黒胡椒の粗いものを上から振って完成になります。今回これ単体で作っていますけども他の肉料理などのガルニチュールにも非常に合うと思いますのでフレッシュのモリが手に入ったら挑戦してみてください。やはりこの3月4月5月一番美味しいモリ油の季節ですので今回作ってみました。それではお疲れ様でした。ボナペティー。